高橋直澄のトラブルメーカー。皆さんトラボー、高橋直澄でございます。1週間のご無沙汰、いかがお過ごしでございますかね。さあ、ということでね、本当に季節がこう変わってきまして、ね、東北の方のうちの実家の方のお友達なんかももう桜咲いてだいぶ経ってみたいなね、このお話しした時は桜見に行こうかななんて話もしていて、それが過ぎるとね、このゴールデンウィークのあたりになってくるとですよ、もうね、もうめちゃめちゃね、あっちはもう花盛りというかね、いっぺんにいろんな花が咲いてくる季節になってくるので、今もうね、なんかね、季節がもうギュッとこう急に始まる感じがあるので、いや、いよいよね、春がこう深くなってきたかなっていうね、そんな感じの季節になってきたなっていう感じがしますしね。うん、そういう時って、まあ、春の時ってね、逆に言うとこういろいろこう体調もね、定まらなかったりとか、天気もいろいろパラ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 変わるんで、なかなかね、体調もこう掴みにくかったり、リズムも取りにくかったりなんてこともあるんでね、この辺でね、こうちょっとね、こうなんかこうそういう景色を見ながらパッとこうね、一呼吸するのも大切なんじゃないかななんて、ね、ちょっと思ったりとかもしますけどもね。さあ、そんなこの方はですね、毛もいっぱい抜ける時期になってまいりまして、はい、今週のチョロ、はい、参りたいと思いますけども、チョロさんとね、チョロさんね、まだいるんですよ、ベッドに。おお、そうなの。もしかしたらもうあれじゃないの、一生いるんじゃないベッドって思いながらで、そのベッドの上のシーツの代わりに敷いてあるちょっとふわふわしてるやつなんですけど、なんかあれ色違うなと思ってたらですね、あのチョロの抜け毛だったんですよ全体的に紺色なんですけど、なんかここだけ黄ばんでねって思ったら、黄ばんでるんじゃなくてね、すごいもう毛がふさーっと生えたようにものすごい毛がついておりまして、でそれでパクパクローラーってやつでね、取るんですけど、めちゃめちゃ取れましたよ。あ、毛が抜ける時期なのね。で、今季のこの暖かくなってきた時にいつも毛玉のやつと戦うんですけど、のーちゃん、もしかしたらブラッシング上手くなったんじゃない、もしかしてなんかね毛玉できそうなやつをなんとか阻止してるのよ今年。子供もね、できずにいったらすげえなっていう、ちょっとねラブ度が増してるんじゃない感じがします。ブラシをね刺してくれる感じでね、ここどうぞってお腹出す感じもねやりつつ、そのお尻のあたりとか足後ろ足の弱いあたりとかも上手になんかやってる感じがして、うんって思ってる、そのうんの顔の時もちょっとすぐこう気持ちいいところに戻したりとかしながら、だいぶなんか上手になったんじゃないのって思ってて、そのうんって顔がまた可愛くてですねなんかね気持ち悪いですね、もうやめますねこんな感じです。はい、今年も、はい、ベタベタ、今日もベタベタ、明日もベタベタ、ずっとベタベタしていきたいと思います。はい、それでは高橋の海のトラブルメーカー、今週も元気にいっちゃみよう。まずは普通のお便りご紹介していきたいと思います。こちらはですね、横浜市のちくわぶ好きの行方からいただきました。ありがとうございます。なずみさん、トラボーです。はい、トラボーです。毎週楽しく聞かせてもらってますが、メールなどなどすっかりご無沙汰を通り越してなくらいの今回です。というのも2022年3月5日、36週と少し早かったのですが、第一子女児、女の子ですね、を出産しまして、おめでとうございます。40過ぎの高齢出産、1月下旬には切迫早産を言われ、自宅安静でしたが、病院の担当先生はじめスタッフさんのおかげでなんとか正常分娩で、低体重ながら、早産にもならず無事に生まれてきてくれました、ということでおめでとうございます。
入院中は暇があるとジャイブ&ジュークを聞いて過ごしてました。うん、そうですか、ありがとうございます。そんな新生児との生活が始まり早1ヶ月。よく飲み、よく寝て、出生時 2135g だった体重も 3015g に。ふっくら大きくなるにつれ、泣き方が怪獣ちゃんになってきた娘ですが、小動物のような声を出したり、両手足をバタバタ不思議な動きをしていたり、座布団に寝かせておくといつの間にか上か下に移動していたり、生後1ヶ月ってこんななのと、一日一日があっという間です。そんな娘、今は腕の中でトラメカ聞きながらお休み中だったのに、トラメカが終わった途端目を覚ましぐずり始め、おやおやとなっています。5月には実家を離れ新居での新生活が控えてますが、トラメカ聞きつつもろもろ頑張って、これを機にメールも送れたらなと思ってます、といただきました、うん、ありがとうございます。もうあれですね、この娘ちゃんは完全にトラメカリスナーですね。なおくらなおバカでございますね、もうね。トラメカ聞こえなくなった途端ぐずるなんてね、もう最高な娘ですよね。おい母よ、トラメカ聞くだろおいっていうね。そうね、トラメカもう一回リピートせいやってやつですよね、これね。いい娘さんじゃないですか。もうよろしくお願いしますよ、これからもね。で、メールね、まあ忙しいとは思うんでね、ぜひね、こう寝た時にね、ラジオ聞きながらちょっとまた送っていただけたら、なおずみ喜びますので、うん、ね、癒しの時間になるようにまたね、聞いていただけたらなというふうに思うんで、よろしくお願いしますね。さあ続きましてですね、こちらはですね、京都市の新米ママの育英からいただきました。ありがとうございます。ナオニーユケンさん、トラボー、はい、トラボー。ナオニーを好きになって同時に好きになった H ナオとのお洋服。先日大阪展示会があり、子供たちも連れて行ってきました。こちらも長い付き合いになったナオトさんと、お姉さんにご挨拶し、お洋服を見させていただきました。サイトを見ていて気になっていたスパッツタイプのパンツ、今まで挑戦したことないタイプの服で、しかもめちゃめちゃ体の線が出る服なので、かなり勇気が。なるほどね。でもまあ年を重ねて吹っ切れた部分もあるし、買うかと購入し、古くからのナオクラに、ナオトで服買ったよと報告したら、ぜひ着てる写真見たいと言われ、写真を送りました。するとかなり絶賛してもらえて、今まで着てなかったのが嘘みたいだよとまで言われましたと。なるほど、昔から知ってる大事な友人、しかもその子はおしゃれさん。なるほどね。そんな子に褒められてテンションマックスになりましたっていただきました。あら、写真も一応添付してくださってますけど、本当ですね、お似合いですねこれね。スパッツ系のやつはね、僕ね昔履いてましたね、パジャマにして着てたりとかしてね。でね、ちゃんとこう直人さんならではのこうプリントがしてあってね、唯一無二のスパッツというかね、そういうパンツだったので、僕も結構お気に入りで着てましたけど、どこに行ったかな。うちいろいろね、大きな袋にドバッと入ってるんで、どっかには入ってると思うんですけどもね。そうか、いいですね、直人さんの服ね、僕もねまた着てみようかなと思いますけども。さあ続きまして、こちら埼玉のおけいさんからいただきました。ありがとうございます。なおさんが歌ってるところ見るのはやっぱり好きだなっていう風に言っていただいてます。特に両手を広げてくるくる回るところは大好き、もっと見たい、一曲じゃ物足らないってなりましたってね、これマジフォーの感想をいただいてたんですよね。ありがとうございます。だからなおさんが、またピタゴラスオールスターでライブをしたいと言ってくれたのが本当に嬉しかった。会場のみんなの気持ちをなおさんが、言霊にしてくれたと思いましたって言っていただきました。ありがとうございます。実はその前日、国立映画アーカイブというところで上映されたエコエコアザラクをお友達と見に行ってました。若い頃のナオさんめっちゃ可愛かったです。役柄的にちょっと生きがった感じがまた可愛くて、学ランがめっちゃ似合ってました。ストーリーはめっちゃ怖くて目を覆いたくなるシーンもあって、心臓バクバクでしたが、ナオさんのアップが大スクリーンに映るたびに、違うドキドキも押し寄せてきて、心臓が忙しかったです。見る前にある人にエコエコアザラクを見に行くってお話をしたら、あの映画は日本映画で初めて CG を使った映画だそうだよって教えてもらって、目から鱗でした。そういう前情報も嬉しいですね。2日続けてのなおさん三昧な日はなんだか時空を超えたような不思議な2日間でした、といただきました。このね話題、さらに言ってくれた方がいらっしゃいまして、
こちらですね、神奈川県の、川崎の浅見がですね、子供の頃から怖いのが苦手ゆえ見られなかったエコエコアザラク、あれから大人になったしきっと大丈夫と大きなスクリーンで鑑賞。カッターナイフを握る水野くんがとても怖かったです。よく考えたらホラー映画を映画館で見たのは初めてでした。時を超えて昔のナオニーに会えて嬉しかったです。いただきました。なるほど、そうなんですよ。国際あの映画アーカイブというですね、ねあの映画館で、ね、このかなり昔の作品なんですよこれ、うんうん、何年の作品って言いましたっけね。89年とか、あ、95年、1995年、95年ぐらいでしたっけ、うん、そのだいぶもうだから30年近い前なんですよ。そりゃ私も学生服着てますわ。んどうなの。まあね、そういう役柄で水野っていう役でですね、まあもともとあの漫画でね、エコエコアザラクってありまして、それがあの実写化された映画だったんですけど、あのおけいさんが言ってたあの日本で初めての CG 作品だったかどうかはわからないんですけどもまあ、CG が確かにある映画で、うん、で、まあ、あの制作費がそんなに多い映画ではなかったんですけども、うん、だからその裏事情とか知ってる方がそのあの制作費でこんなにすげえ CG、 当時は CG ってとんでもないお金がかかるものだったので、うんうんうん、もう珍しいものだったんですよ。しかもその時代にすごいクオリティの CG がわーっと出てきたんで、その制作費を知ってる人からするとえなんでっていう風に思ったことがあるっていう話は僕もやっぱ聞いたことがありましたので、うん、そういうところからね日本初の CG って言われたのかなっていう風なところにもしかしたらねあの飛躍して言われてるのかもしれないんですけど、確かにすごい CG なんですよ。でそのCG を作られてるグループがね、白組とか、あとは山崎さんでしたっけ。そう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 、ね、今の CG 業界をこう引っ張ってるというかもう知らない人がいないんではないかっていうすごい方がやってるっていうですね、そういう作品なので、これをね時代を超えて本当に見ていただけたのが僕的にはあの嬉しかったので、またねちょっと怖い作品ではあるんですけども、佐藤志摩子監督がですね、まあ当時はレーザーディスクで僕持ってたんですけども違うかな、 VHS だったかな、で持ってたんですけども、うん、その作品で見た時にその監督がね、特典で お話ししてたのがあれだったんですよね、これはまあホラーではないっていうことを言ってて、もどかしはちょっとあるけど基本的にはラブストーリーだってことを監督が言ってて、嘘こけーって俺は思いめっちゃ怖いやんけーって思いながらね思い出しますね。僕がこうね血まみれになるシーンがあるんですけど、どんな芝居にするっていうのをですね監督とこう打ち合わせをしてて、こんな感じでやろうと思ってるんですけどみたいなやつがこうメイキングでねこう撮られていまして、うん、まあ、映画館とかでそういうところでは見られないやつでね、DVD とかにも入ってなかったのかな、だから当時の僕が持ってたレーザーディスクだったか VHS だったかのね特典に入ってたっていうやつでね、なんかそういうのもなんか懐かしく思いました。時を超えてこう見ていただけるっていうのはね、こうやってなんか作品を残しておくっていうのはこういうことなんだなみたいなね、うん、僕のライブ DVD ももうすぐライブあるんでね、A to Z のライブをこの間見たんですけども、それを見ててもあーって思いましたけど、なんか昔のものをこうやって振り返るのってまたね楽しいなーってね、時を超えて見るのって楽しいなと思いましたね。ありがとうございます。さあ続いてのメールご紹介したいと思います。こちらはですね、宮崎県のレディエセルからいただきました。ナオニートラボー対トラボー、うちの旅する黒猫さんは犬と違ってずっとは歩いてくれないので、どうにかならないかと困っていたら見てしまったのです。ハチワレにゃんこちゃんをペットカートに乗せて散歩するおじさんを、うん、これだと思って早速ポチッと、届いてみると閉所恐怖症&高所恐怖症の黒猫も気に入ってくれて、相棒のビビリ系のチャトラもおとなしく散歩に付き合ってくれて助かってますってことで写真を添付してくれました。なるほどペットちゃん用のカートってあったのねこれあれじゃん、先週だったっけ、なんかお外に行くために困ってんのよねっていう答えを今いただいたような気がします私これ後でちゃんと私も早速ポチリしたいと思います。これいやこれいいじゃない、いいじゃないこれ、うちの子も乗ってくれるからチョロタン、ね、いやこれです、散歩行けたら嬉しいな、どうしよう、もうワクワクが止まらねえ
ゴールデンウィーク、これでなんで巻き舌かちょっとわからないんですけど、ゴールデンウィークはこのカートを乗せてチョロと一緒にゴールデンウィークを堪能したいと思います。はい、ありがとうございます。ということで曲いってみたいと思います。シングルタイムカプセルより高橋直澄、歩いて帰ろう。高橋直澄デビュー20周年記念アライブ開催決定。ファーストツアー A to Z のセットリストを中心にお届けする配信限定ライブ、直澄高橋 20th Anniversary Alive A to、 5月7日土曜日15時スタート。詳しくは高橋直澄オフィシャルホームページをチェック。待ってるよ。危ないおねか、行くぜ。トーンシュート、イエーイイエイイエイイエイ、これはまずラップの時イエイイエイイエイ、その後ブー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 、これがバイク乗ってるやつで、その後トーンバサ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 、今日は翼広げて登場だぜ、イエイ。最近アブナを潜入操作のために変身する術を覚えたんだぜ。 YouTube で見てる人は多分いろんな形にちょっとなってるなって思ってるかもしれない、ね、俺これからどんどんいろいろ変身できることになったぜ。身につけたんだぜ。どうだヘイ、どうだヘイバサってピーピー、何の鳥だろうこれ。ということでこのコーナーはリスナーから寄せられましたそれぞれのお悩みを私アブナオデカが解決に向けていくぜなコーナーです。では早速最初のお悩み行くぜ。バサバサ、まずは長野県のミボリンからいただきました。アブナオさん、事件です。何でしょう。デスクは書類の山、そして今日は机の上で雪崩が発生。やらなきゃと思っても書類の山を見るとお菓子食べたい、トイレに行きたい、スマホをチェックしなきゃと違うことがしたくなり、ただいま現実逃避中。日増しに大きくなる山にため息も大きくなり、全然終わらないよって焦っているのに急にメールを書きたくなる私、かっこ笑い、笑ってる場合じゃねえ。アブノさん、現実の世界に戻ってきてスッとパッと仕事を終わらせる方法ないですかっていただきました。これは困りましたね。意外と大変なことだと思いますよ、こんなの仕事をね。やばい。これはあれですね、簡単です。もうスッとできます。仕事が終わるときにですね、スッとパッとって言ってください。仕事終わるときにスッとパッとって言ってください。そうするとスッとパッと仕事が終わります。終わったことに
わあスッとパッと仕事終わったぜってなるぜ。イエーイバサーバサーバサーイエーイバサーイエーイバサーイエーイバサー、はい、ダメですかこれちょいダメですね。でですね、あのこれ奥の手をじゃあちょっと教えちゃおうかな。教え聞きたい聞きたいクックドゥドゥルドゥ聞きたいのかなクックドゥドゥルドゥ。イエーイこれ簡単だぜ。あのお菓子を食べつつスマホを見つつのメールかけつつのトイレで用足すって全部まとめてやったらいいんだよそこね。そうあの仕事をやるときに机の上でやることなくなるんでやれるぜきっとカクドルドルドゥということでまあね、あの一つずつちゃんとやれば早く終わると思います。オッケー、そんな感じで行ってみたいと思います。イエーイ頑張ってください。応援するぜシュン。さあ次のライブ行くぜ。大阪市のキヨからいただきました。あだ名おでかさん助けてください。なんでしょうヘルプミーヘルプミーよってこれじゃねえよ。これが言うこれはなんていうの。オッケーって言えばいいの。なんて言ったらいいの。いいぜ行くぜバサバサバサ。はい、自転車で通勤していると虫の群れに突っ込む季節がやってきました。小さいなんだかよくわからないベストポジションにおる虫の群れ、あれなんですか。なんであんなに見えないし気づかないんですか。なんで毎日突っ込んでしまうのですか。目とか口にも入ることあるしどういうことなんですか。あかん虫やと気づいた時には突っ込んでます。避けたいのに避けたいのに避けられないです。どうにか避ける方法を教えてもらえませんか。いただきました。なるほど確かに奴らは強敵です。アブナオもあれはちょっと手を焼いてるぜ。あいつらだいたい家の角とかにいうイメージがあるんだよねこれ。あの建物の角っちょの角のあたりにおじゃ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 ってなってる気がするんだよね。あとあのあぜ道のとこ田んぼのなんかちょっと緑のあるとこにいる気がしてんのは俺だけなのかな。なんかねあの辺にいるからそこら辺を避ければいいんじゃないってそんな普通のこと言ったら怒られそうなんでねえまああのそうだね来るんじゃねえかっていうそういう場所に行く前に集中してく。なんかすごいサイヤ人的なこう全部こう集中させて、うわ今の時代で言うと全集中させといて突っ込んでいけばきっと痛くも痒くもないんじゃないかなって、そんなのは多分役にも立たないっていうのは私も知ってるぜ。ブッスブッスクックドゥドゥドゥ知ってるぜということで、じゃあね今週特別にいろいろ教えてやる。どれか一つ使っていく。扇風機をあのミニ扇風機顔の前に回しとく。またはビニール傘を顔の前にバッと開いてチャリコこぐ。または車で移動。チャリンコもやめちまえ。やめちまえっていうね。またはあのサンバイザー。またはフルフェイスのヘルメットかぶってチャリンコ乗る。これ最高じゃね。オッケーということでみんなからのお悩み待ってるぜ。ということで曲紹介いってみてましょう。よいしょよいしょよいしょ、行ってみたいと思うぜバッサン、行ってみたいと思うぜバッサン。ということで、この曲もきっとライブでやるでしょう。アルバム A to Z より高橋のぞみ、ググオーバードライブバッサン。誰もワンピースそんな
最後は高橋直澄の気になっていることや独り言を聞いていただく天体観測のコーナーでございますけども、いや配信アライブですね、トゥイニースアニバーサリーアライブ A2 まであと1週間ぐらいなんですよ。5月7日土曜日15時からありますからね。いやこれがもう楽しみが過ぎるっていうね、もうそんなもうねカウントダウンになってきたぞっていう感じになってきましたけども、あの早引き特典がですね、あのギフちゃんをお聞きの方のみですけども、あの早引き特典がですね、この番組が終わるギリギリのところまで受け付けてるんですよ。だからこの聞き終わってからだとダメなので、今すぐあの聞き終わっちゃうと多分間に合わないで、今すぐです。あと2分ぐらいだったら多分間に合うと思うんで、今すぐあのね、あのぜひお申し込みいただけたらなと思っておりますんでよろしくお願いします。あの全国が楽しくなるあのライブの予定ですので、皆様ぜひねあの参加していただけたらと思います。どうせなら早引き特典ね、ゲットしていただきたいなと思いますので、よろしくお願いします。そしてそのあのライブなんですけども、まあ、ツイキャスのねこちらのプレミアム配信でさせていただくんですけども、このツイキャスにはですね、あのお茶爆というですね、あのなんていうんですか、そういうシステムがありまして、いろんな映画でバラバラっとこう降ってくるんですよ。あのね見てる方がこうやってくださるシステムなんですけども、その、 あの絵柄を変えられる機能があるみたいだっていうのを知りまして、ね、そのね歌ってる時とかね、まあ、ライブ中のその配信中に画面に降ってきたらいいなっていう風に思っておりまして、ね、なんか降ってくると楽しいしね、なんか嬉しくなるし、まあ、テンションも上がるので、なんかねみんなで楽しめたらいいなっていうところで、あの絵を描いてみましたので、チェックしていただきたいなというふうに思います。アライブのスタートは15時からなんですけども、あの30分ぐらい前にねあのオープンすると思いますので、よかったらその辺もチェックしてね、楽しくみんなでライブやっていきたいと思います。ライブまであと少し、みんなで楽しんでまいりましょう。ということで天体観測のコーナーでした。お送りしてきました高橋直澄のトラブルメーカー、いかがだったでしょうか。番組では普通のトラメー、番組の感想、リクエスト、メールでどしどしお待ちしております。現在募集中のジュージュージューシーズのお題はナイスコンビ、そして師匠でございます。そしてライトなお悩みなら俺にくれ、バッサバサという、ただいま絶賛パトロール中の変身中の危なおデカにも、気軽に相談していただきたいと思います。メールアドレスです。東海ラジオはトラメカアットマーク都会レイディオ .co.jp、 ギフちゃんはトラメカアットマーク zf-web.com、 東北放送はトラメカアットマーク 1260.jp、 高橋直澄のトラブルメーカー、それぞれの係までお待ちしております。メールの方は懸命にコーナー名を書いて送っていただければと思います。よろしくお願いします。ということで、いよいよ本当にさあ来週はっていうところですよね。来週はもうアライブでお会いしましょうというところに来ましたよ。皆さんね、準備はよろしいでしょうか。心の準備はよろしいでしょうか。あの DVD とか見直したりとかしてますか。それとも A to Z のアルバムを聞いてくれてますか。もうね、あとはもう楽しんで、もう最高なアライブにしたいと思いますので、よろしくお願いします。ということで、お時間が来ました。30分のお相手は僕高橋直澄でした。また来週もここで元気にお会いしましょう。それでは今夜はおやすみ。せーの、まったねー。一緒だから涙も輝く。高橋直澄デビュー20周年記念アライブ開催決定。ファーストツアー A to Z のセットリストを中心にお届けする配信限定ライブ、直澄高橋 20th Anniversary Alive A2、 5月7日土曜日15時スタート。詳しくは高橋直澄オフィシャルホームページをチェック。待ってるよ。